はい、どうもこんにちは、こんばんは、ひなたです。今日はですね、こんにちは、緑大好き女です。さあ、すごくやりたくないことをこの動画を通してやります。動画を通してやったらみんなも一緒にやってくれるだろうと思うのでやるんですけども、でしかもね、みんなからすっごいリクエストをいただいていたお掃除道具です。もっともっと大好きなんだけど、好きは好きなんだけどさ、やるまでのさ、なんかよしやるぞってなるのがちょっとスイッチが入らないんですよね。ということで今日掃除するところがですね、クローゼットでございます。めっちゃ汚い。でもね、前回年末にやったじゃないですか。その時よりかは全然綺麗なんだけど、ね、服をしまってないプラス服をちょっと断捨離したいなと思ってて、いやでも断捨離か、この前も結構断捨離してさ、捨てるものを捨てて、うわー、でもちょっと待って、断捨離か。こんなことはさておき、私のお家のクローゼットを紹介していきたいと思います。クローゼットというかウォークインクローゼットですね。ほぼ私の洋服しか入ってないウォークインクローゼットにレッツゴー。ということで、ようこそお越しくださいました、日向ゆいのクローゼット行ってクローゼットでございます。どう？いや、どうって言われてもね、じゃーん、汚いですね。畳んだお洋服です。で、こんな感じからの、ヒロ君に買ってあげたビッグからの、あ、てかこれね、新しく組み立てた、ハンガーラック新しく組み立てました、ニトリのやつで。こちらはですね、あ、浴衣セットとかですね、浴衣セットからの、はみ出しているお洋服からの、落ちているベルトからの、捨てていないハンガーたちからの、猫砂からの、国劇からペヤングからの、ヒロくんのやつからの、私のワンピース類。うわ、めっちゃ可愛い。うわ、ピンクの壁紙可愛いですね。というとっても可愛いスペースなんですけども、このようにとっても汚いです。なんかさ、洗濯物ってさ、畳んでここに持ってくるは持ってくるんだけどさ、なんか基地に戻すのが一番臭いじゃん。ここには持ってくるんだけど、基地の口に面倒くさいけど。ということで、本日はこちらのおクローゼットを片付けていきたいと思います。はい、ということでやっていきたいと思います。いやね、最近ね、お洋服、こういう T シャツとかは、こういうとこにしまうんだけどさ、てか、この T シャツ着よう。なんかこっちの方がしっくりきますね。こういう T シャツはさ、ここのタンスにしまうんだけど、こういうなんかおしゃれ、可愛らしい、トップスとかは、さっきかけるようにしてるの。特にこういうスカート、シワになっちゃうから、ハンガーにかけるようにしてます。このね、ハンガー、IKEA でね、5セットで199円だけど、すっごい安いやつ。いや、これ、マジで可愛いよ。でね、これ、このワンピースあるじゃん。めっちゃ可愛くない？このワンピース。踊ってみたで着てそうなお洋服なんだけど、これね、一点物で、ここのブランドで買いました。なんだっけ、なんて読むんですかこれ。アマツナル。ちょ、読み方合ってないと思うんですけども。ここのブランドで買った。これね、なんかね、ポロシャツをリメイクして、こういうのつけて、一点物ですよ、みたいな感じで売り出してるやつなんだけど、めっちゃ可愛いよね。なんかこれで踊ってみたとかしたいな。あれやりたい、ヒロイン計画だっけ。とりあえずしまうところから始めれば。みにょん。さあ、こういうお掃除するときってさ、何かご褒美があったら頑張れるなって思って、ご褒美を買っていいですか？なんかチキン屋さんに売ってる、チーズボールみたいなやつがすっごく美味しくって、それを頼みたい。それを食べるために私は頑張ります。買っていいですか？買いました。15から25分ぐらいで着くらしいので、それが来るまでに片付けられればいいなっていう感じだね。多分無理。今度、いつになるかわかんない。SHEINでまたお洋服を買いました。最近頼んだばっかだから、いつ来るかわかんないんだけど、届き次第にまた動画出しますね。超可愛いの、いっぱい買った。20点ぐらい買ったかな。すっごい買った、たくさん。SHEINってさ、本当に安いよね。だって T シャツ1万700円とかだよ。下村レベルだよ。だからね、ちょっと猫ちゃん飼ってる人に一つ聞きたいことがあるんだけど、前まではチップのおトイレでしてたのね、トイレを。だけど最近ね、自動トイレにしてから、こういう砂のやつにした。めっちゃ可愛いこの子。砂のやつにしたんですよ。そしたらね、こういう砂でしかおしっこしなくなったの。やっぱでも多分ね、猫の習性的に砂を好むから、そういうのがいいんだろうけどさ。だからさ、こういうチップのやつのトイレ、デオトイレだっけな、これ。あ、違う。これ、ニャントも清潔な綺麗だっけ？綺麗じゃねえ、トイレだっけ？それを一つの階に一個ずつある、三つあるんだけど、マジいらないんだよね。いらなくなっちゃった。このね、システムトイレを、寝室に押してたんだけど、全然使ってくれないからさ、不要になっちゃった。これってさ、ジモティとかに出したらさ、あれなのかな？引き取ってくれるのかな？
なんか思い切ってさ、こういうさベージュのストレートパンツみたいなの買ったんだけどさ、何に合わせたらいいんだろう。こういうのに合わせたらいいのかな。今年の夏はみんなどこに行きたいですか？私はね、お友達が宮古島に住んでるので宮古島に行きたいなっていうお話をずっとしてるんですよね。でもちょっとね、予定を今立てている。そう、夏休みではないんですけども、9月ぐらいかなに行こうかな。なんかね、ここには白いトップス類を入れてるのね。ちょっとちょいちょい違う色が入ってるんですけども、白いトップス類を入れてるんだけど、なんかね、白いロンティーを私ね、毎年1着必ず買ってるんですよ。どんどん増えちゃってさ、うわー、マジ悩むな。冬着なかったやつをおさらばするか。1年間着なかったお洋服は捨てます。いやでもすごい寂しい気分になるけどさ、結局はさ、着ないとなるとさ、場所を取るだけなので、まあ、シーンでたくさんお洋服も買っちゃったので、それを入れるために、私さ、ここのさワンピースゾーンはさ、すごくお気に入りのものたくさんあるのね。選別するのは私には苦ですよ。ここのワンピースゾーンはちょっとまだ片付けなくていいですか？3年後ぐらい。待って、私3年後になったらさ30なんだけど。だって今年29じゃない、全然違う、27だよ。どうしたここか。なんかさ、視聴者さんもさ大きくなって、なんかこの前成人しましたとか、見てた時は小学生だったけど最近高校生とか大学生になりましたとかさ、私そんなにやってたっけ。ちょっと待って、私何年から始めたの。2014年だよね。8年か。8歳取ったんですよ、年。だから初期の方から見てくれてる子は8歳年取ったってこと、一緒に年を取ったってことです。てか見て、これリサのグッズ買いました。マイプリントなので、ちょっと折り目がついたら嫌なので。このさ、黒のバキ派なんだけどさ、お友達がグレーのあのハッピーバッグで出て、ちょっと被らないからってもらったんだけど、可愛くない？うわやばい、昔のさ使ってたお財布出てきたんだけどさ、懐かしいものがいっぱい入りすぎてやばいんだけど、こういうの乱しちゃってやばいよね。昔住んでた、ポンタカードあるんだけど。うわ懐かしい、やばい。だから私さ、医者めっちゃ行く人なんだよね。本当にどこか悪かったらすぐ医者行くタイプの人間だからさ、すごい診察券がいっぱい入ってる。さ、私さ、上にさ、ここら辺にねバッグを置いてるんですよ。だからちょっとバッグを置きたいんだけど、キャタツがいいんだな。えい、やばい、チーズボールが来た。チーズボール取ってきます。来た、めっちゃいい匂いする。ちょっと1個食べていいですか？猫のトイレの隣で食べるなんてあれですけども、うわー美味しそう。じゃーん。てかネイルの色とめっちゃ一緒。乾杯。塗る。いただきます。うん、めっちゃ美味しい。うん、おいしい。なんか掃除するのめんどくさくなっちゃった。掃除というか、あの出てるお洋服だけ今日はしまおう。なんか断捨離しますとか言ってんのにさ、出てるお洋服だけしまおうって。いやでもまあそれだけでも十分偉いよ。頑張ります。嬉しかった。偉い、出てるお洋服すべてしまい終わりました。じゃあなくなったところを見せたいと思います。見て驚くよみんな、すっごい綺麗になったもの。ここにたくさんね洗濯物が積み上がってたと思うんですけれども、ここはもうほぼなくなりました。こんな感じですよ。ちょっと下が空いてますね。綺麗でしょう。ちょっと選別したものがあるんですけれども、綺麗になりましたね。ここに何もなくなったっていうのが一番の今日は偉い件です。はい、ということで今日はですね、多分ね、あのお掃除動画の中で一番手抜きだったような気がするな。まあでも一応断捨離も 3、4着ぐらいはして綺麗になったので、とっても良かったかななんて思っております。ぜひ皆さんもあの何か目標とか、こういうね、チーズボールを食べるだとか、美味しいご飯を食べるだとか、そういうね目標を立ててお掃除を頑張りましょう。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。